27日、国賓として来日しているインドネシアのユドヨノ大統領夫妻の歓迎式典が皇居宮殿で行われました。歓迎行事は通常元赤坂の迎賓館で行われますが、老朽化による改修工事中のため初めて皇居で実施されました。安倍総理夫妻、秋篠宮ご夫妻、そして皇太子様が出席されました。夜には天皇皇后両陛下主催の宮中晩餐会が宝明殿で開かれました。帰国の人々が閣下のご指導のもと、度重なる自然災害の試練を乗り越えて力強く復興の道を歩んでいくよう切に願っております。続いてユドヨノ大統領が、日本の皆様よりいただいたご支援を決して忘れませんと述べられました。日本とインドネシアは2008年に北方樹立50周年を迎えます。